手を離れないよう
は福岡市地下鉄をご利用いただきありがとうございます。この電車は福岡空港行きです。This Fukuoka City Subway is bound for Fukuoka Airport Station. Fukuoka Kuko. Station number K13. 発車後に車内が揺れることがあります。ご注意ください。お待たせしました。一番乗り場から福岡空港行き電車が発車します。扉にご注意ください。扉が閉まります。乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。次は藤崎です。早良区役所、早良区保健福祉センター方面へお越しの方は次でお降りください。お客様にお願いします。乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。また乗車後は奥の方へお進みください。The next station is 藤崎。Station number K3. 藤崎降り口は左側です。扉付近の方は手を挟まれないよう扉にご注意ください。一番乗り場から電車が発車します。扉にご注意ください。扉が閉まります。
次は西陣です。博物館、農工図書館方面へお越しの方は次でお降りください。お客様にお願いします。車内ではポップキャップが周りのお客様のご迷惑にならないようマスクとタイルかぜひお持ちください。乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。1番乗り場から電車が発車します。扉にご注意ください。扉が閉まります。次は総神町です。市民福祉プラザ方面へお越しの方は次でお降りください。地下鉄の感染症対策にご協力いただきありがとうございます。引き続きお手ですが自重の対策にマスクを着用いただき緊急の場合にお願いいたします。電車の
は天神です。地下鉄七隈線、西鉄天神大牟田線方面はお乗り換えです。市役所方面へお越しの方は次でお降りください。お客様にお願いします。エスカレーターでの歩行は他の利用者にとっても危険です。立ち止まってご利用ください。Station number KN. Please change here for the Nanakuma line and the Nishitetsu Tenjin Omuta line. 地下鉄の感染症対策にご協力いただきありがとうございます。引き続き特別な事情のない限りマスクを着用いただき、緊急の場合を除き会話はお控えいただきますようお願いいたします。天神地下鉄七隈線、西鉄天神大牟田線方面はお乗り換えです。降り口は右側です。扉付近の方は手を離されないよう扉にご注意ください。この電車は福岡空港行き電車です。地下鉄七隈線、西鉄天神大牟田線方面はお乗り換えです。扉が閉まります。1番乗り場から電車が発車します。扉にご注意ください。次は中津川端です。博多が福岡アジア美術館方面へお越しの方は次でお降りください。大塚方面はお乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。駆け込み乗車は危険です。列車が遅れ他のお客様のご迷惑となりますのでおやめください。Station number K9. All passengers bound for Aisuka, please change train here. 乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。扉にご注意ください。
1番乗り場から電車が発車します。扉にご注意ください。扉が閉まります。次は博多です。新幹線鹿児島本線をご利用の方は次でお乗り換えです。新幹線方面は前方の筑紫口階段が便利です。エレベーターはホーム後方に設置しております。お客様にお願いします。車内ではピックタックは周りのお客様のご迷惑にならないよう前に抱えるか手にお持ちください。The next station is Hakata. Station number K11. Please change here for the Shinkansen and the Kagoshima line. 乗り降りのお客様のために扉付近を広くお開けください。この電車は福岡空港行き電車です。JR 線新幹線方面はお乗り換えです。1番、2番乗り場から電車が発車します。扉にご注意ください。次は東比叡です。お客様にお願いします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。また、優先席付近では混雑時には電源をお切りください。The next station is Higashikie. Station number K12.
前並びに列車